腸活ダイエット整体師の佐藤澄香です。ダイエット中でも美味しいおやつ食べたいですよね。痩せるためには無添加であることがとっても大切です。逆に化学調味料や人工甘味料などがたっぷり入ったおやつは味覚が異常になってしまって太りやすくなってしまうんです。そこで今回の動画ではマイナス10キロリバウンドなしの私がおすすめするダイエット中におすすめの痩せる無添加のおやつをご紹介していきます。ダイエット中でもおやつを楽しみながら健康で綺麗に痩せたいなとお考えでしたら、ぜひ最後までご覧くださいね。今回のテーマはこちらです。痩せるカルディの無添加おやつ5選お伝えします。話の流れはこちらです。1つ目、なぜこのおやつ痩せるのというポイントと、2つ目、ダイエットにおすすめの痩せるカルディの無添加おやつ5選を実際にご紹介していきます。では1つ目の項目です。なぜこのおやつで痩せることができるのか、もうポイントはもう絞って2つにしました。1つ目です。あなたの腸内環境が整う材料でできているからなんですね。大事なのはそのものの素材を生かしたようなおやつということになります。で、私はこの動画以外にも、いろんなねコンビニのおやつ5選とか3選とか、いろんな要は無添加のおやつをご紹介してますから、ぜひそういった動画もこの動画見終わったらご覧ください。要は腸内環境を整えるイコールその天然素材を使っているってことが大前提なんですね。そうするとちゃんと腸内にいる善玉菌、別名痩せ菌と呼ばれる菌たちが喜ぶ餌となってお腹すっきりデトックス、腸内環境が整って代謝が上がって痩せるわけですから、ここはしっかりとベースとして押さえておきましょう。で、2つ目はね、もうなんて言ったって無添加であることがとっても大切なんです。例えば注意です。人工甘味料ですね、甘さは砂糖の数百倍もあるのにもかかわらずカロリーがゼロということはね、これ不自然なんですね。で、もしあなたが例えばチョコレートとか糖質ゼロとかカロリーオフの飲み物だけれども甘いものをダイエット中でカロリーが低い方がいいんだろうと思って食べたり飲んだりしてしまうと逆効果なんですね。どうなっていくか、脳が混乱します。おかしいぞって、甘いのになんでカロリーが取れてないのって、いけないいけない、もっと食べなくっちゃと思ってあなたに知恵を出すんですね。なのであなたはいつまでたっても甘いもの、脂っこいものがやめられない、止まらないって、その味覚異常になっていくわけです。ですから必ず、どのおやつでも食べ物でも飲み物でも無添加であることを今後心がけていただきたいなと思っています。あともう一つですね、しょっぱい、要はスナック系に多く含まれているこの化学調味料ですね。原材料を見てください。ポテチとか、もう必ずと言っていいほどこの調味料、カッコアミノ酸等と書いてある、本当にグルタミン酸ナトリウムのことなんですが、こういったのがですね添加物としてめちゃくちゃ入ってます。なのでこういったものが入っていないものを選んでいきましょうね。なので添加物をまとめますと結局こちらなんですね。摂ることで腸とか肝臓に負担が起きる。そうするとあなたは食べても食べても栄養が消化吸収できないですね。どうなるか、痩せるために必要な痩せホルモンの材料がないわけですから、どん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 栄養不足になって結果太りますよっていうことです。で、特に注意っていうのが、サッカリン、スクラロースですね、そしてアセスルファムカリウムとか、アスパルテーム、ネオテーム、要はこう辛さとかよくわからないカタカナで書いてあるような、もう自然界にないものですね。こういったのを入っていないおやつを今後も選んでいきましょう。ではここから2つ目の項目です。今回はカルディさんで選んできましたダイエット中におすすめの無添加のおやつ5選ということで5つご紹介していきます。まず1つ目はこちらになります。じゃん、これパッケージも可愛いですね。こちらですね、ディフェンバッグのルートベジーチップスヒマラヤンピンクソルトでございます。これね、美味しそうなの。要はね、根菜のチップスになっていて、この原材料でチェックしていただくと、スイートポテトでしょ、要はさつまいも、タロイモで、バタタっていう種類のさつまいも、あとパースニップ、これ白人参ですねに、味付けは食塩で、しかもヒマラヤのピンクソルトで、着色料は赤ビートジュースで天然色素なので、これいいんですよね。なのでこちらのチップス選んでみました。じゃじゃん、
色とりどりの根菜を薄くスライスしてカリッと揚げ、ヒマラヤピンクソルトで軽く仕上げました。素材の味を生かしたシンプルな味わいです。ということで早速食べてみたいと思います。では開けていきます。ちょっと、ね、空気がパンパンに入ってて、あ、しぼんできた。さあどうでしょうか。うわー、いい香りがしてます。あ、やっぱりいろんな種類が入ってるので、ちょっとね、綺麗な色とこう、いただきます。これ原産国がアメリカのチップスなんですけど、結局芋系って甘いですよ。さつまいもにお塩が入ってるから、こう甘じょっぱくってちょっとやみつきになりそうな味なので、皆さんの量には気をつけていきましょうね。最初から食べる量をお皿に出しておいて食べていきましょう。では2つ目はこちらです。じゃん、鰹節と塩のあられ、モヘジさんの商品です。国産米 100% の生地に高知県産の鰹節ですね、たっぷりふりかけたあられ、シンプルの塩の味付け。原材料ももちろん添加物一切なしとなっております。では早速こちらもいただいてみますね。いいですね、鰹節、大事ですよね。鰹の粉末だそうです。ちょっと、あら、うわ、ほんとすごい、カツオの粉末がダイレクトにかかってますね。うわ、香りも袋開けた途端にこのカツオの粉末、なんかお味噌汁のお出汁みたいな香りがする。いただきます。あ、すごい、お好み焼きの香りと似てる。カツオの粉末がですね、そのままあられに振りかかっていて、お味噌汁食べてるみたいな感じの、すごくね、美味しい あられでした。おすすめです。ただしこれも食べ過ぎには注意しましょうね。では3つ目はこちらです。はい、シグダルのグルテンフリークラッカートマト&ガーリックになります。これは原産国ノルウェーのクラッカーですね。ですごいです。焼き菓子が、名称焼き菓子なんですけども、原材料がひまわりの種、大つむぎ、甘煮、ごま、コーンフラワーで、植物油脂、キヌアが入ってます。あと乾燥トマトとニンニク、食塩、食物繊維、チャイブですね。これすっごい、もう見ただけでヘルシーっていう感じですね。ぜひまたこれも食べてみたいと思います。さあどうかな。これお写真にも載ってるんですけども、やっぱりトッピングで多分こうオリーブオイルとチーズとか、お野菜とかチーズ乗せても美味しいと思いますよ。お、あ、なんかかわいい、ね、あ、かわいい、ちまちなんかクッキーみたいになってます。こんな感じです。いただきます。すごくもうひまわりのこう種系のシードって感じですね、香りも。いただきます。味よりもしっかりとガーリックとトマトが消えていたので、何もね乗せなくてもそのままのクラッカーとして召し上がっていただいてもめちゃくちゃ美味しいです。おすすめです。では4つ目はこちらです。じゃん、見えますでしょうか。モヘジの紅はるか芋チップス、かっこほんのり塩味です。これね、さつまいもをスライスした塩の効いた甘辛い、ね、味に仕上げたそうです。で、紅はるかならではの、香りと味を楽しんでくださいということで、食べ応えのある程よい厚みのパリッパリとした食感が特徴ということで書いてます。で、こちらもね、原材料は無添加です。一切化学調味料とか人工甘味料は入っていませんということでね、ちょっと開けてみたいと思います。さあどうかな。茨城県産の紅はるかを使用しているそうですよ。わ、結構ね、大きさがまちまちでね、いろいろ楽しめそうです。ちょっとすぐよく噛まないと飲み込めないので、ちょっとちっちゃいのちっちゃすぎたけどいただきます。
美味しい。よくこういったねさつまいも系のチップスあると思うんですけども、なんかコクがある甘みと本当にこうパリッパリしてますね。しなってこうパリッパリしてて本当に美味しいです。これもね、ただし美味しすぎるのでね、食べ過ぎてしまう可能性大ですから、これもね量を気をつけて食べていきましょう。では最後5つ目のおやつはこちらになります。じゃん、クリスピーガーリックチップスオリジナルということで、これ原産国タイランドなんですね。タイですね。でこれがすごいんです。ニンニクと米油のみでできている、もう超シンプルなスナックなんですけれども、やみつきテイスト、米よりサクサクヘルシーって書いてあります。楽しみですね。そのままサクサクお菓子、お酒のおつまみ、さらなお肉料理のトッピング、炒め物などのお料理にも OK だそうですね。すごい。はい、2000年から20年にわたりニンニク専門に扱ってきたっていう会社だそうです。ご存知ですか皆さん、タイに行った方、見たことあるという方いらっしゃいますか。では早速こちらも食べてみたいと思います。あ、これ便利、チップになってる。ちょっと待ってくださいね。じゃんじゃん。あ、もうなんかすごい香りがする。すでに、うおー、強烈ですね。結構予想以上の香り。まあそれはそうですよね、ニンニクの塊なので。ではこんな風にスライスになってて、一つがこれくらいの大きさなんですけど、まあ、それが結構ね入ってます。結構入ってる、見えますか。いただきます。ちょっとこれすっごいサクサクで、あっという間に溶けました、口の中で。あ、これ絶対サラダとか美味しいと思います。うん、あとそのお肉、焼いたお肉に後から入れてもいいし、あ、これ絶対美味しい。ぜひ召し上がってみてください。でニンニクもめちゃくちゃ健康にいいですからね。でしかも米よりサクサクヘルシーに仕上げてくれてるので、まあ、そのままねパクパク食べるとちょっと匂いも気になると思うので、どちらかというとお料理と一緒に、まあ、おつまみかな、うん、これはおやつにもなりますし、お料理にも使える万能なおやつだと思います。ぜひねこれも召し上がってみてください。めっちゃくちゃ軽くてびっくりしますよ。さあ、いかがだったでしょうか。今回は私も大好きなカルディさんで選んできました無添加のおやつ5選ということでご紹介しています。ぜひあなたもお気に入りの一品がね見つかっていただくといいなと思ってますし、またどれも美味しいので、くれぐれも食べ過ぎには注意してくださいね。ではこの動画のお話以上になります。役に立ったなと思っていただけましたら、いいねボタンやチャンネル登録、また実際に食べてみてこうだったとかね、こうなったとか、皆様のコメントがとても励みになっております。お待ちしております。それでは次回の動画でお会いしましょう。